響けユーフォニアム聖地ロケ。さあこちらが宇治駅でございます。京阪電車宇治駅、こちらはですね何に使われた駅です。多分最寄りの駅なのかな、ここはに当たるのかな。あれこっから地元の方に行くんだっけ。多分ここがね、最寄り駅かな。学校の久美子ちゃんの最寄り駅。あ、久美子ちゃんの最寄り駅。通学にいつもここで、あれだ、男の子とよく会うのがこの辺ですよ。ほらこれ京阪宇治駅の地下通路、そこですよ多分地下通路。ちょうどここだね。はい、ここでもここでも、まあ、それこそここで、まあ、よく出会ったり別れたりする京阪地下通路、トラブルの元トラブルの元でございます。で改札の方に行けばもう完全に、もう久美子ちゃんがよく通っている場所でございますし、奥行けばもう電車に乗れば、久美子ちゃんと同じような世界観を味わえるということでございますので、皆さんもし来たらここで久美子ちゃんと同じ、学校に行ったりしてみてください。もうね、何にもあれがない、嘘偽りとか、なんかここはここの駅だけど、他は違う駅とかっていうのはなくて、確実にこの駅がもう使われてるっていう感じですね。とりあえず、これが宇治駅、こちらが、聖地の、まあ、久美子ちゃんの地元の最寄りの駅でございます。はい、ということで、次へレッツゴー。